ホームランを量産し、投手としても安定した成績を残す、二刀流こと大谷翔平。しかしそれだけではなく、審判からボールを受け取った際、帽子を取って敬意を表すなど、日本人としての礼儀も注目を浴びています。その他にも、中日の根尾明や巨人の岡本和真らは、試合終了後にベンチの清掃を行うなど、お手本になるような行動を示している。しかし一方で、不倫や金銭トラブル、酒癖などで悪い注目を浴びてしまうプロ野球選手がいるのも事実である。今回はそんな、素行不良で注目を浴びてしまったプロ野球選手を紹介していきます。まずは、記憶に新しいところから行きましょう。そうです。不倫を繰り返した、幕張のドンファン、清田育宏です。ベストナイン1回、ゴールデングラブ賞1回と実績のある選手でしたが、夜の方が本業だったようです。最初の不倫は、2015年。妊娠した愛人に対し中絶を要求。謝罪をパズドラのメッセージ機能で送信したことから、パズドラ不倫と称された。2回目の不倫は、2021年1月に報じられた。コロナウイルスが蔓延する中、外食禁止というチームのルールを破り、愛人と密会を繰り返した。それに加え、チームに虚偽の報告をしたり、清田自身がコロナに感染しても愛人には病院に行かないように指示したりと、極めて悪質です。この件で球団は、清田に対し謹慎処分を下しました。しかし、謹慎明けの最初の試合の日、またもや不倫が発覚。事態を重く見た球団は、清田との契約解除を決断しました。ちなみに、清田は過去に何度か頭部支給を受けていますが、そのうち2回、バンデンハークとミママナブに受けており、皮肉にも2人は愛妻家として知られています。次に紹介したいのは、東北楽天イーグルスのオコエ瑠偉。関東一高の超攻撃的1番バッターとして、ベスト4に貢献。パンチ力のあるバッティングに加え、積極的な走塁と広い守備範囲で、夏の甲子園を沸かせました。その後、侍ジャパン、アンダー18にも選出。高い身体能力を買われ楽天からドラフト1位指名。誰もが、将来、イーグルスの1番バッターを担うのはオコエだと期待していました。1年目の2016年には51試合に出場し、高卒1年目にしては、まずまずの成績を残す。だがしかし、チームの指導者の目が行くのは、彼のポテンシャルではなく、問題視される素行面や野球への姿勢でした。1年目のオフには台湾ウィンターリーグへ派遣されるが、親知らずの治療を理由に途中帰国。2年目には、寮の門限を何度も破り、1軍昇格のチャンスを自ら潰す形になった。また、その年のオフにはメキシコでのウィンターリーグに参加するものの、3打席3三振を喫し、自ら、帰国を申し入れ、帰国後には、ようやくオフって感じ、と言い放った。そしてその後、前年にオフ明けの仕上がりが悪かったため、梨田元監督からハワイ禁止令が出ていたにもかかわらず、グアムに行くという、やんちゃっぷりを見せた。2年目、3年目には2年連続で、年俸より高い車を購入。梨田監督には、あまりにプロとしての自覚に欠けている。自己管理ができていないというか、野球を舐めている。石井監督には、考えが甘い。自己評価が高い、と苦言を呈されることも珍しくない。ポテンシャルがあるだけに、どうにかここから巻き返してほしいところ。現在もヘアスタイルだけは、かなり奇抜なようだが、残された時間は多いように思えない。次に紹介したいのは、素行不良というか、逮捕に至ってしまった選手、元読売巨人軍柿澤隆弘。2012年に楽天からドラフト6位で指名され、名門神村学園高校からプロの世界へ。2011年の東日本大震災で被災した、石巻工業高校が甲子園で奮闘する姿に心打たれた柿澤は、プロ入り後の初任給を10万円を同校に寄付した。その後、読売ジャイアンツにトレードで移籍。問題が発覚したのは、2018年。経済的に苦しかったことを理由に、チームメイトの野球道具やユニフォーム計110点を盗み、売却していたことが判明。窃盗容疑で神奈川県警に逮捕され、巨人も契約を解除。一軍での出場機会がないため、野球ファンからは、0.00、0本0打点。110投と揶揄され、ついたあだ名は、球界のルパン。しかし、その後、柿沢が楽天在籍当時の二軍監督、デーブ・大久保が、楽天時代から盗み癖はあった、と明かした。盗み癖があると分かっていながらも、ジャイアンツに放出したことを考えると、なんだか大人の事情というのが伺える。まあ、その代償にウィーラーと高梨をいただいたと考えると、それは無理があるか。日本プロ野球界の不祥事を語るのに、スピードスター、相内誠は外せないだろう。高校時代は、暴走のダルビッシュの異名を取り、2012年、ドラフト2位で埼玉西武ライオンズに指名される。しかし、ドラフト会議の年の12月、
仮免許運転違反と速度超過の容疑で千葉県警に摘発され、ライオンズ側は契約を一時凍結。年をまたいだ、3月に契約に至った。しかし、その後も、2014年当時、未成年にもかかわらず、飲酒喫煙が発覚。球団は6ヶ月の対外試合出場停止、夜間外出禁止、ユニフォーム着用禁止と、重い処分を下した。未成年での喫煙は本家ダルビッシュもやっていたが、その話題は置いておいて、2018年には、イースタンリーグでの登板が予定されていた日に、球場へ向かう途中、ガードレールに衝突する自損事故を起こし、数試合の出場停止処分と1年間の運転禁止が言い渡されます。そして、コロナ禍の2020年、チームから不要不急の外出禁止令が出されていたのにもかかわらず、同僚の佐藤隆盛とゴルフ場に出かけ、その途中に佐藤が運転する車が道路交通法に違反する危険運転をしていたことが判明。これを重く見た球団は、二人を無期限の対外試合出場停止、ユニフォーム着用禁止の処分を下した。2020年オフ、相内は球団から戦力外通告を受け、現役引退。そして、格闘家に転向した。彼は、一軍登録日数よりも、謹慎日数が長いことで知られ、暴走のダルビッシュから、暴走のダルビッシュとも言われた。ダルビッシュ有本人もいい迷惑ですね。交通事故は起こしていませんからね。次に紹介するのも、法を犯した元読売ジャイアンツ、笠原将暉。2008年に読売ジャイアンツから、ドラフト5位で指名され、福岡県の城東高校からプロ入り。2012年に初登板を果たし、初の開幕一軍で迎えた2013年には、主にリリーフで30登板、防御率 3.33 とまずまずの成績を残した。翌年の2014年には26登板、2015には20登板、ロングリリーフなどもこなした。また、2014年のオフには、巨人・阪神連合チームの一員として、日本プロ野球80周年記念試合にも出場した。しかし、笠原の素行不良は当初から評判だったようで、遠征先のホテルなどで朝帰りがたびたび目撃され、先輩からも注意を受けていた。そして、2015年の10月に、福田聡、松本達也と共に野球賭博に関与していたことが発覚。2016年に警視庁から逮捕され、その年、懲役1年2ヶ月、執行猶予4年の判決が下った。その後、2019年には自身の YouTube チャンネルを開設。プロ野球選手の恋愛事情や下なことも暴露し、かなり攻めた発言を繰り返している。ジャイアンツの元同僚は、次は何を暴露するのだろうかと、ヒヤヒヤしているのではないか。次に紹介するのは、元横浜 DeNA ベイスターズの綾部翔、押しも押されぬ球界最強の不倫ピッチャーである。2015年にドラフト5位で指名され、霞ヶ浦高校からプロ入り。ベイスターズでは、将来のエース候補として期待された。2年目の2017年10月に初登板を果たし、5回4安打無失点と好投し、見事に初勝利を挙げる。しかし、この登板が彼の最初で最後の登板となってしまった。2019年に週刊誌を通して、不倫が発覚。それも18人もの女性と不貞行為に及んでいたのだ。中には、当時未成年だった女子高生も含まれており、球団は神奈川県の青少年保護育成条例に抵触する可能性があるとして、無期限謹慎処分を言い渡した。その後、戦力外通告を受け、プロの世界から退いた。当時、不倫相手だった女性らが流出させた数多くの LINE のトークは衝撃的なもので、中には自らの舌の竿などの写真や、写真を要求するような内容のものも含まれていた。いかがだったでしょうか。この他にも、文春法によって、不倫が発覚した選手、覚醒剤で捕まった選手は悲しいことにたくさんいます。普段、ユニフォームを着て、投げている姿、打っている姿、走っている姿がかっこいいだけに、応援しているファンの皆様はショックですよね。人は、裏切られたとか、期待していたのにとか言うけれども、それは、その人が裏切ったというわけではなく、その人の見えなかった部分が見えただけである、芦田愛菜が言った言葉がよくわかりますね。